さあ続いてスタートいたしましたのはゼッケン14番長谷正文選手、大阪府大阪市からのご参加、今年も浜名湖ガーデンパークにやってきました。ギャラリーが多くて雰囲気の中、ギャラリーが多くていい雰囲気の中頑張って走ります。書いてありますね。そうなんです。基本的にはジムガーナ大会ですね、特に地方大会になるとギャラリーはそんなに多くないんですけども、この浜名湖大会だけはですね、別格でギャラリーが、他のイベントとの併載ということになりまして、ギャラリーがたくさんいます。そんな中ですね、かっこいい走りを見せると目立つんですけども、どうした社長なのか、っていうのコース間違ってないぞ、さあ、そのまんま、そこで入って、一の字描いて、さあ、どうやらですね、スピードが落ちてきているのかと、それではですね、2分5秒は難しいぞ。さあ、最後の左回転はきっちり回ってゴールしたいところ。さあ、現在のところ、このクラス3人が2分5秒。これ以上のタイムですと、2分27秒96。2分27秒